傷を癒したまえ。者たちを癒したまえ。者の傷を癒したまえ。
ちを癒したまえ。これでもっとレディ様のお役に。何の来光の矢スキル合点。受けてみろ。これ以上は無謀か。負けるわけにはいかん。覚悟だ。食らえな。かの者の傷を癒したまえ。来光の矢スキル合点。受けてみろ。食らえ。これに耐えられるか。うわっ
湧き上がるようだ。諦めたらどうだ。かの者の傷を癒やしたま